これも外していいのか、これも外していいのか。こんばんは。ありがとうございます。本日最後の配信枠になります。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。マジマックスで、あ、じゃあマックスいっぱい、あ、そっか、あれは1日1回なのかな。あ、ううん、うん、配信見たらさ、星もらえるのってさ、毎回私の星もらえる前に10個ずついっぱい投げ切ってもらえると嬉しいです。なんか説明たくさんだな、私申し訳ないです。よろしくお願いします。ありがとうございます。ということで最後の目的です。大丈夫だよって、ありがとう、ありがとうございます。一日配信をします。よろしくお願いします。ぜひコメント慣れてきたなって方は、半角数字の1から50をカウントしてもらえると嬉しいです。はい、いっぱいコメント50回しようって方はぜひとも、そう、みんながこんな感じでやってるのをぜひ真似してもらえるととってもとっても嬉しい。そうそう、そんな感じ、そんな感じ。コメントもポイントになるの。そうなんです、コメントも50回までポイントになって、なのでみんな今自分が何回コメントしたか分かんなくなっちゃうので、1から50まで数字を数えてそれをコメントっていう感じにしてます。あ、すごい早い、もう50回コメントしてくれてる。ありがとうございます。ありがとう、ありがとう。はい、そしたらあのここにも流れないので一人で50個数えることができます。はい、たまに数字ミスると出てきます。あ、ありがとう、50回書いた、ありがとう、ありがとうございます。ありがとうございます。明日もぜひ来れるときにお願いします。タイムスケジュールはね、自分のプロフィールの欄に書いてあるのでぜひチェックしてください。よろしくお願いします。本日ラスト配信です。
こんばんは。よろしくお願いします。ありがとう、ありがとう。今日は24時まで、あと35分間ぐらいかな、配信させていただきます。よろしくお願いします。あと少し待ったり、そうだね、明日のスケジュールがもう決めきれたので、ちょっと少しまったりです。まったり。そしてあさってのスケジュール早く決めたいんですけど、あさっての自分のスケジュールがまだ分からなくて、あさってはちなみに公演です。公演です。はい。あ、リクトさん、船タワーありがとうございます。船ありがとうございます。リクトさんありがとうございます。今日見ないとね。そう、公演ぜひぜひよろしくお願いします。2回公演、愛子寺の生誕とももちゃんの生誕です。ちなみに私はみーちゃんの生誕ぶりに出ます。2ヶ月ぶりとかかな。とっても久しぶり。体を動かしとかないと。ね、久しぶりの公演楽しんでいきます。ありがとう。6時からの配信は20分間かな、します。はい、20分間します。はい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 。本当はね、こういうイベントはいっぱい配信した方がみんな来てくれるからいいんですけど、そうするともう配信できたもん勝ちみたいな感じになっちゃってなっちゃうので、いつからか3時間制限ができました。確かになんかね、1日できた方がね、1日みんなに見てもらえるしね。ありがとう。そう、最初はね制限なかったんですよ。なかったの。だからみんな朝の5時から朝の5時から夜まで、あとはあカウンもちろんカウント枠がある、カウントがあるので1時間ごとに区切ってそうやってた。そう、今思うと信じられないよね、なんか信じられないよね。確かに制限があったら頭使うけど、まあみんなで頭使って攻略できるしね、なんだか。そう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 、そんな感じになっちゃうからね。
ちなみに私は、あ、そうそう、あと夜ね、夜できないメンバーがすっごく不利になっちゃうからね。そうなんです。あとは何話そうとしたっけ、何話そうとしたっけ、まあこんな感じです。あとは星投げてる方ぜひ電話番号の認証をお願いします。電話番号を登録してないと投げた星コメントすべてポイント没収されちゃうんですよ。そうなんです。なのでぜひ認証を確認してからね、見てくださると嬉しいです。よろしくお願いします。あとはカウント慣れてきたらね、その何も打たずにあの数字だけでカウントしてくださると嬉しいですね。 SMS 認証大事、 SMS 認証大事です。とってもとっても大事。よろしくお願いしますね。そうなの、あとは今日はまだちょっとゆったりまったり配信なので、明日からどんなに長い配信でも明日は30分なんですよ。30分が1回と、あとは30分以下の配信になります。なので例えば5分間でカウント50とかしないといけないので、他いっぱい打ってたら間に合わないなんてこともあるので、でぜひ数字だけで打てるようにしといてもらえたら嬉しいです。よろしくお願いします。30分1本勝負、そうそうなの。よろしくお願いします。結構そうなの、5分間で50コメントしないといけないのが2つ2回あるので、プラスもし星持ってるんだったら星も全部投げないといけないし、ちょっと大変です。よろしくお願いします。数字は50以下の数字でお願いします。50以下の数字だと、あ、そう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 、ここに表示されなくなるんですよ。そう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 、それで50までいけるともう超完璧、超完璧、ありがとう。そうなの、ありがとうありがとう、すごいみんな理解が早くってびっくりする、ありがとうね。いろいろ自分でも考えてくれてありがとう。あ、そうなの、これワンピースです。ワンピースです。表示されなくなるのいいね。ね、いいよね、とってもとても素敵です。このイベントは31日の17時19時59分までです。はい、ちょっと年末ずっとのイベントなんですけど、よろしくお願いします。あとはじゃあもうそうだな、普通に今日のことを話していこう。じゃあちょっとみんなカウントとか星投げとかしながら聞いてて、聞いててあの今日は、花だれ最後の話し会、それそしてクリスマスのお話し会、そして、今年最後のお話し会でした。ありがとうございました。エクストラエディションなんだけど、花だれね、全部最後のお話し会になります。花だれは本当に1年かけていろんな方に聞いてもらって本当に嬉しかったし、あと花だれの話し会は、初めましての方もたくさん来てくださったし、あとはなんか久しぶりの方も来てくださったり、
なんかすごく楽しかったお話し会が、ずっともちろん前も楽しかったんだけど特にずっと楽しかったです。うんですね、そう、花だれはトライアングルセンターとして3人でセンターをさせていただいて、そう、私にとっては7回目のセンターでした。よかった、ありがとうございますね。そこの位置にいるのが当たり前のものじゃないので毎回ありがたいなと思いながら噛み締めてますね。もちろん求められたら全力で頑張りますし、なんかね、いっぱいいろんな、きっといろんなね変化がこれからあると思うので、なんか自分がじゃなくって、こうなんかグループのために自分ができることを来年も頑張っていきたいなと思いますし、グループのことについてはもちろんグループのために頑張りますし、同時にやっぱり自分のスキルもたくさん上げていきたいし経験も上げていきたいので、来年ももっと自分個人の仕事たくさんできたらいいなと思います。でもそれも結局結果的にグループのことにつながっていくし、それって別にセンターに立ってる人しかできないこととかじゃなくってないので、そう、自分はどこのポジションに行っても自分ができること頑張っていきたいですね。そうかな、はそうだな、そうですね。あとは9枚目シングルは3月1日に発売なんですが、私たちもなんか今日もいっぱい聞かれたんだけど、お話し会いつからなんだろうってすごく聞かれて、私たちもねまだわからないです。皆さんと同じぐらいの情報しか知らなくって、それでそうなの、いつからなんだろう、なんか AKB さんは発売の前にもお話し会あったみたいな感じだったみたいなので、もしかしたら STU も3月発売だけど3月の前とかにもあるかもしれないし、そうので、ぜひいつ発表ってかいつ教えてもらえるのかわからないけど楽しみにしときましょうね。早めに会うといいね。ね、会うといいね。そうなんだよね。そこが来年一発目のお話し会になりますね。9枚目の一発目が9枚目の一発目だし、2023年一発目のお話し会になりますね。あ、4ヶ月も前に新曲発表される、あ、これは結構珍しいよね。自分らでは大体1ヶ月前とか結構直前に聞くことが多いんですけど、今回はそうちょっと早めにね教えてもらって、ね、どんな曲になるかとかも私たちも全然わからないですし、どなたが振り付けなのか、どんな振り付けなのか、どんな曲調なのか、どんな歌詞なのか、私たちもねすごくワクワクしてます。9枚目に対してだからね、どんな曲なんだろうな、ジャケ写もどんなのなんだろうな、衣装どんなのなんだろうなね、そんなことを一緒に楽しみにしててほしいです。来年ね、あとはそうだな、まあまだ年末31日とかじゃないんですけど、まあ来年のことを話すと、自分自身もなんか今年、まあみんなに公言してないけどこれこうするとか一つ一つ細かい目標とかを立ててやってたんですけど、
来年も自分も個人的に細かい目標をいっぱい立ててるので、実はみんなに言う目標もそうだし、みんなに公表は別に特にしないけど、なんか密かに胸に秘めてる目標とかあるので、なんかどっちも頑張りたいなって感じです。そうだね、だね、うんうん、あります。うん、あ、話せるときにね、話します、話します、実はこれ目標にしててとか、まあ後出しって思われるかもしれないけどそういっぱいありますし、なんかそうだな、あるね、自分の目標ってあるね。自分に対して本当になんかもっとこうなったらいいのになとかもいっぱいあるので、うん、そうだな、頑張れると嬉しいです、よろしくお願いします。明日結構みんな6時から飲んだ、うん、そっかそっか、うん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 、ねえ、なんだかみんなね、楽しいことがあるね、うんうん、楽しいことが楽しみだね、本当に。あ、あとそうだ、発表されたんですけど、28日の19時からST48 チャンネルで2022年のフィナーレを飾る生放送が決定。2023年の最強運を持つメンバーを発表します。2023年最強メンバー全36人の一体誰になるのか、一方最下位のメンバーは一体っていう特番が28日の19時からあります。超楽しそうそう、とっても楽しそう。メンバー全員の運勢を占い師がガチで鑑定、生命判断、四柱推命でそう、なんて読むんだろう、なんちゃら星術と多種多様な占いの観点から全員の運勢をランキング、すごい。あ、私もそう、私もね、占い好きだから、ね、自分の占いの方は12月25日は12月25日12月25日は、あ、目標まであと少し、これまで通り努力を続けていこうだって。私の今日の運勢そう、超面白そう占い、そう占い好きなの、なんだかなんだかって、そう占い好き、なんか好きだけどなんて言われたか忘れちゃう人、すぐ例えば占い
なんか今日のラッキーアイテムは赤いハンカチですとか言われたら、あ、赤いハンカチなんだとかそこまでチェックするけど、別になんか忘れちゃう、すぐ忘れちゃう。特に見ただけとか聞いただけ、へえとか言ってなんかすぐ忘れちゃう。ふわって思い出したりするけど、そうだな、こんな感じ。あ、そうそう、首席になってると見逃せていいね。そうなのよ、そうなの、ユキ。私聞いたらね、すぐ忘れちゃう。あとは、そうだね、そんな感じですね。わかるね、わかる、わかる、わかる。占いはなんか信じる信じないとかもう人によって違うと思うけど、まあなんか、大体の人がなんかメンバーは特に大体のメンバーが気になるんじゃない？信じる信じないはあると思うけどね、じゃないかな。適応感するね。そう、あとは 人のなんかこの人はこうですとかあるじゃんとかめっちゃあーみたいななるよね。なんか千代ちゃんと一回番組で2人で占ってもらったことがあって、もう千代ちゃんに言ってるあなたはこうでしょみたいなのがもう全部当たっててそうそうってめっちゃなった、めっちゃなった。確か AKB の、確かに AKB ビンゴでもやってた、全員でやってた。やってたやってた。私録画してるからちょっと見返してみよう今日。なんか今年の頭だったんだけど、なんか鉄道とか自分の好きなことを、なんかめっちゃその辺のこと言われた気がする。ちょっと見直してみようかな。今じゃなくていいか、別に今じゃなくていいわ。あとなんかいろいろ聞いたけど忘れちゃったな。忘れちゃったな。はい、好きだな。この中に占い師さんはいらっしゃいませんか？この中に占い師さんは。星投げとコメント終わりました。ありがとうございます。残り今日は9分になりました。ありがとうございますね、いっぱい星集めてくださってありがとうございます。今日もありがとうございます本当に。
いや、明日のお昼にとりあえず第1回目の順位が、順位とポイントが、でもポイントも出るんだよね、ポイントも出る、ポイントも出るんだよね、うん、ポイントも出るんだよね、うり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 、ポイントも出るよね、うん、よね、かな、だよね、うんうん、どうだっけ、ちょっとなんかわかんない、わかんないことがいっぱいあって、うんうん、わからので申し訳ないです、申し訳ないですが、あ、出るはず、まあ明日見てみましょう、一緒に、一緒に見てみましょう、楽しみだね、ね、星投げもたくさん確かに、そして明日10人全員出るわけではなくって、そうだ、上位10人しかランキングが出ません、はい、あ、ポイント同率とか書いてるして、そうですね、確かに確かに、それはそうだ、ありがとう、ありがとうございます、そうなので、とりあえずは10位10人入っとかないと、自分が何位なのか何ポイントなのかが分からないので、とりあえずはね10位内に入ってますようにって初日は祈っときましょう、じゃないと、あ、なんか作戦の立てようがない、立てようがないっていうかね、ちょっと難しいよね、どうしようって、こんなにね今日もギフトくださってるのに、うん、ありがとうございます、明日からも皆さんが50回コメントしてくださったりとか、星を投げてくださったりっていう結構なコツコツがすごく鍵になってきます、明日から特に、なので、あの、あ、そうだ、私をまだなんかフォローしてない方とか、ぜひなんかフォローしてすると、私が配信で通知取ってると、私が配信した時に、あの配信始まった時に、あの通知が来ます、はい、でぜひぜひ、そうだ、 SMS 認証も忘れずに、お忘れなきようお願いします、よろしくお願いします、ね、なんかお仕事の合間とかもし、ちょっと休憩時間と私の配信が被ってたら、ぜひコメントとかだけでもしに、カウント星投げちゃってできる。あ、明日の予定の確定校は、この配信のプロフィールまたはインスタストーリーに載せてるので、よかったらよろしくお願いします。明日からツイッターにも載せようかな、ね、いろんなところに載せた方が分かりやすいよね、そうだよね、ですよね、うんうん、確かにね、ありがとうございます、うんうん、ね、そうだね、拡散しやすい、うんうん、明日からじゃあそうします、ありがとう、じゃあそろそろ壇上を読みます、13位瀬戸内に住みたい勝さん、ありがとうございます、12位竹さん、ありがとうございます、11位新一郎さん、ユミリン、メリクリー、ありがとうございます、メリクリー、10位ひしおさん、ありがとうございます、
9位おいでませ元気さんありがとうございます。8位笠置さんありがとうございます。7位新潟さんありがとうございます。6位一粒の麦もちさんありがとうございます。5位アルタイルさんありがとうございます。4位ハルミンさん滝の横亀吉ありがとうございます。3位バリーさんありがとうございます。2位ヒーローさんお話かありがとう。意味の笑顔で心が温まりました、ありがとうございます。そして1位はリクトさんありがとうございます、ありがとうございます。ということで明日は朝の6時から6時20分まで朝は配信があります。はい、ぜひ参集してくださる方よろしくお願いします、ありがとうございます。そしてそうですね、そうだ、私明日朝久しぶりの朝配信です。ワクワクドキドキ、ワクワクドキドキ、よろしくお願いします。そうだね、もし明日参集してくださる方はそうだね、集めてからの方が、集めて寝る方がいいかもしれない。朝の方が配信してる人少ないから。あとはね、私もしかしたら24時までに切れちゃうかもしれない。30秒前とかに切れちゃうかもしれなくって、これ結構秒単位で、私なんかその時間に始めてその時間に終わってるので、30秒前ぐらいにそう切れるかもしれない。そう、3時間でプツッと切れちゃいます。逆に切れたら私は1秒も無駄にせずに今日配信することができたということになります。はい、まあでも最後まで配信したとしてもね、皆さん最後まで見てくださったのでそれはちゃんと意味があります、ありがとうございます。はい、それではちょっと早めに言っとこっかな。はい、それでは今日も最後までありがとうございました。明日も一日頑張りエミリン。それではおやすみなさい。明日は朝6時からよろしくお願いしますね。今日本当に皆さん星投げとかコメントとかたくさんありがとうございました。明日も一日よろしくお願いします。久しぶりのソロイベントでちょっとドキドキして、なんか寝られる気がしなくって、私今ドキドキと不安と、結構不安にすぐ押し潰されちゃう人なので、なんかアロマとか嗅ぎながら寝ようかな。ね、あ、まだ配信ができちゃう。それではありがとうございました。おやすみなさい。おやすみなさい。おやすみなさい。